6時になりました。お元気ですか？そして今日も葛飾 FM を聞いてくれると言ってくれますか？おさむとももとジュリーと一郎がお送りする火曜日の午後6時は火曜大更新。2022年1月4日火曜日、時計の針は午後6時を回りました。全国の皆様、明けましておめでとうございます。松田治です。今日もちょっと寒い一日でした。今日の最高気温は13度、最低気温は0度でした。明日の予想ですが、最高気温が8度、最低気温が2度、天気予報は晴れの予報になっています。それでは今日もこの方をご紹介いたします。花村桃さんです。こんばんは。こんばんは。新年明けましておめでとうございます。おめでとうございます。なんか思わずもうそのままなんか今日初詣行った帰りみたいな感じですけど、はい、そうなんです。あ、そうなんですか。はい、あ、ここのところよくね、はい、あちこちでお寺だったりとか神社に参拝しております、はい、あ、そうですか。はい、なんかいいお願い事をしてきたんでしょうか。でもね、はい、あんまりお願い事ってしない方がいいんですって。あ、そうなんですか。はい、その年の感謝と、はい、ね、やっぱりそういった気持ちが大事だそうです。なるほど。じゃあ、うん、何々がどうしてほしいとかいうよりも、今年1年よろしくお願いします程度の方がよろしいんでしょうかね、はい、とは言っても、はい、もう100ぐらいお願いしてきました。わかりました。もう100万円ぐらい入れてきたんでしょうね、きっと。いや、ちょっとね、はい、まだ懐が寒いもので。なるほど。100円ぐらいで100個はダメですよ。あ、そうです。ダメなんですね。わかりました。わかりました、はい、それでは柳一郎さんです。こんばんは。はい、新年明けましておめでとうございます。おめでとうございます。オリエントレコードの柳一郎です。全国の皆さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。本年もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。もう柳さん、いつもですね、元気で明るくて、はいはいはい、その元気の秘訣は何でしょうか。まあ、あまり過ぎたことにはこだわらない時期で、 あまりちっちゃいことに考えすぎないという。そうですね。さすが。新しいことになるべく挑戦するようにしております。もう前向き前向き。そうですね。ちなみに血液型何型でしたっけ。 B 型ですね。 B 型B 型なんですっけって。そう、別に B 型なんですよね。あ、なるほど。前向き前向き。そうですね。ももさん何型でしたっけ。そうなんですよ。ももも B 型でね。あ、そうですか。はい、そうなんですか。もしかしてジュリ先輩も。あ、そうなんですか。あ、そうですか。じゃあ今日のね、はい、ゲストご紹介しますね。そうですね。はい、それではご紹介させて、三崎樹里さんです。こんばんは。はい、こんばんは。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。新年明けましておめでとうございます。新春第一弾にお呼びいただきまして、はい、本当にありがとうございます。ありがとうございます。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。もうご丁寧なご挨拶でございます。そうですね、はい、本当にもう性格がもうすぐね分かるような感じがして、ね、ちょっと緊張気味ですか。はい。あ、そうですか。とっても緊張した。でも先月の時にはね、はい、確か電話で出ていただいたんですよね。そうなんです、はい、そうなんですよね。ですから今日はなんかカメラがあるので、はい、そうなんですよ。でも先月はお話をしているので初めてという感じが、はい、ね、初対面なんですけど初めてという感じがしませんけどね。全然ですね、はいはい、もう綺麗な方で、さすがももさんの先輩ですよね。はい、そうなんです。憧れてますから。あ、そうなんだ。そんなことございます。今日1時間生放送です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。それでは火曜大更新、最後まで1時間ごゆっくりお楽しみください。この番組はカラオケ喫茶アラビカ、花村桃音楽事務所、柳一郎音楽事務所、新恋は恋は CD ショップ音曲堂の提供でお送りいたします。それでは今日も一曲です。それでは曲紹介お願いいたします。はい、今日のね、誕生花は白のヒアシンス、またね、ピンクのシクラメンだそうです。桃には似合わない花言葉なんですよ。心静かな愛、恥ずかしがり屋でも聞いてね、恋に落ちて。
花村桃さんの歌で恋に落ちて聴いていただきました、はい、それでは火曜大行進始めさせていただきます。改めて紹介いたします。花村桃さんです。こんばんは。こんばんは。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。今日もね、はい、あの正月初っ端から最初にあの恋に落ちてを聴いていただきましてね、はい、本当にご視聴者の皆様、はい、スタッフの皆様には感謝申し上げます、はい、ありがとうございます。はい、あのね、桃は本心、はい、本心恋心をね胸の奥に閉じ込めてしまうタイプなんです。そうなんですか、はい、胸の奥に閉じ込めるタイプ。そうなんです、はい、意外に恥ずかしがり屋なんですね。あ、それは合ってるかもしれないですね、はい、そこはピンクのシクラメンと同じかもしれません。あ、ピンクのシクラメンも恥ずかしがり屋なんですか。そうなんですって。あ、そうなんですか、はい、はい。そう見えないでしょ。でもあの今日あのマスクもピンクですし、はい、お洋服もピンクですからね。そうなんです、はい、お正月気分いっぱいです。お正月気分、はい、なんかおでこもピンクのような気がしますけど。そうなんですね、はい、反射してますね。反射してます、はい、ということでございます。今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします、はい、して改めてご紹介いたします。はい、柳一郎さんです、はい、すみません、はい、はじめましてじゃなくて新年明けましておめでとうございます、はい、柳一郎でございます、はい、よろしくお願いいたします。お願いいたします、はいはい、すみません。そうですね、後ほどですね、なんか作ったものがあるということでね、その辺のご説明は後ほど聞かさせていただきますの で、はい、ですね、よろしくお願いいたします、はい、そして三崎樹里さんです。どうぞ、はい、こんばんは。新年明けましておめでとうございます、今日はどうぞ1時間よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。どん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 時間が過ぎてきましてね、あと50分になりまして、うん、あ、そうですか、あっという間に10分が過ぎましたね、はい、それではですね、メッセージいただいておりますのでご紹介したいと思います。川原田一郎さんからメッセージをいただいております。それではどうぞ。川原田真一さんからメッセージをいただいております。それではどうぞ。明けましておめでとうございます。火曜大行進をお聞きの皆さん、こんばんは。川原田真一です。おさむさん、先日は本当お世話になりました。もうももさんにもね、本当に素敵なあの声でも本当に心がくすぐられました。今年1年の抱負ね、もう何しろ突っ走る。私こう見えて56歳なんですが、何しろ突っ走ります。突っ走っていろんなことやって経験してですね、頑張っていきたいと思います。それでは今頑張っている曲になりますが、抱擁お聞きください。よろしくお願いします。川原田真一さんです。抱擁お聞きください。川原田真一さんの歌で抱擁を聴かさせていただいておりますが、川原田さんは真一さんでね、柳さんは一郎さんなんですすみません、なんか ごっちゃになりそうな名前で失礼いたしました。お正月早々、はい、この川原田さんもね、すごく明るい方で、あの前回ねお会いしましたけども、はい、すごくいい方なんですけども、はい、実はですね、お正月ということで、はい、今日はですね、川原田真一さんからサイン色紙といいますかね、こういうあのイラスト付きの、はい、
イラストがついた色紙をね、いいですね、いただいております。4名様にいただいております、うん、たくさんねメールが来てますんで、とりあえずじゃあももさんから1枚ずつ引いていっていただいてね。はい、はい、そうですね、下の方に誰が当たるかな。まず1名様、はい、引いてください。じゃあこの方にしましょう。はい、お願いします。あ、たくさん書いてくださっておりますね。はい、ですね、こちらの方は大阪府にお住まいのラジオネームいちごさんから。いちごさん、はい、おさむさん、ももさん、明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今年もよろしくお願いします。お願いいたします。おさむさんとももさんはお正月どうでしたか、はい、ゆっくりされましたか、はい、今日も聞かせていただいてます、はい、最近はテレビよりラジオが楽しいと思うようになりました。ありがとうございます。今日も頑張ってくださいね、はい、年末に出演された川原田真一さんのサインのプレゼントに応募します、はい、どうか当たりますように。おめでとうございます。はい、おめでとうございます。いちごさんですね。はい、柳さんも1枚引いていただいていいですか。はい、はい、よいしょ。お、はい、はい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 、お便りですね。それはね、絵はがきですね。とっても素敵な絵はがきですね。はいはいはい、北海道の方ですね。北海道の方、はい、はい、北海道の恵比寿市からですね、はい、それから遠藤さん、遠藤さん、ラジオネームが、ガッチャンですね。ガッチャン、はい、ガッチャンさん、はい、新曲発売の際にもまたゲスト出演または、電話のゲストですね、はい、電話のゲストにでもお願いいたしますと、はい、わかりました。楽しみに待っていますということです。はい、ありがとうございました。はい、はい、おめでとうございます、はい、ジュリさんも1枚聞いていただいていいですか。それでは、はい、どなたでしょう、はい、こちらにします、はい、広島県東広島市の、はい、ラジオネームアマトのバーバ様、ね、アマトのバーバ様アマトのバーバ様おめでとうございます。おめでとうございます。山本さんもう1枚お願いいたします、はい、じゃあこちらにね、はい、パッとパッと、はい、はい、こちらの方はですね、はいはい、ラジオネームすずりんさん、静岡県にお住まいの方です、はい、川原田真一さんのサインが欲しい、絶対に欲しいのでどうかお願いします、当たりますように。おめでとうございます。当たりましたね、はい、ということでございまして、はい、以上4名の方おめでとうございました。おめでとうございます。はい、ということでね、おめでとうございます。はい、それではもう一方メッセージいただいております。秋山涼子さんからコメントいただいております。それではどうぞ。火曜大行進をお聞きの皆さん、新年明けましておめでとうございます。定築レコードの秋山涼子です。おさむさん、先日は本当にお世話になりました。いつも温かくお迎えいただきまして、たくさん私のこと、それから曲のことを PR していただいて、心より感謝しております。楽しかったですね。あっという間のねお時間でした。そしてまた、渋めの青木さんとっても、いつもね優しくしてくださいます。ありがとうございました。そしてひとみさんとは初めてね、お会いしたんですけども、とっても感じのいい方でいらっしゃいまして、福井県、私もよくね行くんで、とってもね福井出身ということで身近に感じさせていただきました。楽しい番組ありがとうございました。さあ新年でございます。まあここずっとですね、皆さんもコロナで大変な思いをねされていたと思いますが、今年こそは明るく希望に満ちあふれた年になりますように心よりお祈り申し上げ、私もですね全国旅行号と名付けました派手なラッピングカーでございますが、これでじゃんじゃん全国歌い歩けるようになるといいなと。感染対策もしっかり引き続き皆さん一緒にしながらですね、歌でまた心も潤って、そして元気になるように、そんな一年になるといいなと思っています。どうぞよろしくお願いいたします。それでは頑張っている曲でございます。終着雪の根室線をお聴きください。よろしくお願いいたします。秋山涼子さんです。終着雪の根室線お聞きください。
はい、ももさん、はい、一郎さん、はい、それでは改めてですね、今日の素敵なお客様、はい、もう一度ご紹介したいと思います。三崎ジュリーさんです。こんばんは。こんばんは。よろしくお願いいたします。こちらこそよろしくお願いいたします。だいぶこの雰囲気に慣れてきたんじゃないですか。そうです ね、なんとなくなんとなく慣れてきたような、そんな感じがいたしますが、はい、じゃあももさんからですね、はい、改めてジュリさんという方、先輩はどういう方か教えていただけます。はい、まあもものね、はい、憧れの先輩です。はい、まあ何でもね、悩みだとかも、はい、あの愚痴も聞いてくれて、はい、あ、悩みとか愚痴とかも言うわけです、ね、いやまあ若干お酒入るとねあ、なるほど、いろんなこと話しちゃうじゃないですか。なるほど、はい、もうほとんどが愚痴なんじゃないですか。そうなんです、実を言うと。実を言うと、あ、そうですか。はい、なるほど、ね、はい、で先輩とは、はい、鶴見で舞台が去年あったんですけれども、はい、そちらでご一緒させていただいてからのお付き合い で、はい、とっても可愛がっていただいてるんですけれども、はいはい、まあ、先輩はあの鶴見区にお住まいでね、はい、そちらを中心に活動されていまして、はい、まあ後でねお祭りソングなんかも、そうですね、和気あいあいと楽しく盛り上がると思いますので、はい、全国の皆さん、はい、ぜひね、はい、視聴してください。ありがとうございます、はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、じゃあジュリーさん、はい、その時その約1年ぐらい前にですね、はい、そのももさんと初めてお会いした時、どんな、ももさんの印象はどんな感じだったでしょうか。明るくてですね、はい、とっても礼儀正しくて、はい、本当に見習いたいと思いました。言葉遣いもすごく丁寧で、そうですね、丁寧なのかあのてんてんてんみたいな感じです。NG。そうです、確かにその通りですね。ね、はい、でもこうなかなか、でもああいうイベントの時いろんな歌手の方がいらっしゃって、はい、なかなかこう親しくなるっていうなかなかあるようでないような気がするんですけど、それほどやっぱり印象がお互い良かったんですよね、きっと。やっぱり優しくね、はい、こう心遣いしていただきまして、はい、ももはそれに甘えた形です。甘えた形。ももさん誰でも甘えますから。そんなことございません。はい、鶴見のサルビアホールっていうところで、ね、はい、ご一緒させていただいたんですけれども、はい、ありがとうございます。はい、あまりね若い方がいつも出ないんですよ。なるほど。ですからね、はい、こんな可愛い方が出てくださってね、目立つわけですね。ですね、もう何も出ませんけども、もう本当ですよ、可愛らしくて、歌謡大甲子にもこんな可愛らしい若い方出ませんから。そうです、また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 ね、渇望よりはももの方が上ですから。そうですか、分かりました。はい、それではですね、ジュリさんの歌後ほどおかけしますので、はい、じゃ柳一郎さんの曲をまずね、はい、皆さんに聴いていただきましょう。曲紹介お願いいたします。はい、東京ですね、はい、はい、今一番頑張っています東京という曲です。柳一郎さんの東京を聞かさせていただいておりますが、ももさん改めて聞いていかがですか、この曲。はい、いつもねお電話なので、はい、ちょっとまたお話しさせていただくことがありますけれども、はい、まあ、その時 のなんか真摯に対応してくださる、はい、うん、柳先輩、やっぱり歌にもね、はい、それが出てるかななんて思います。そうですね、やっぱり東京に出てくるとね、いろいろと厳しいじゃないですか、はい、それでも頑張っていこうっていうオミクロンなんか何のそのっていうね、もう力強いお歌だと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。よろしくお願いします。ジュリさん、この東京を聞いていかがでしょうか。はい、ああ、素敵な曲ですよね。東京っていろんな方がいろんな
東京を歌ってますけどね、はい、そうですね、すごく染みます。そうですね、それで柳さん、なんか作られたものがあるんですね。ちょっと目の前にあります。ちょっとご説明していただいていいですか。はい、ね、今歌のあれコロナでね、はい、だいぶ今滞ってますんで、はい、その余った時間を、はい、なんか違うことに挑戦してみようと思いまして、はいはい、まあ、絵に続いてこんなね、はい、なんて言うんですかね、器、器、はい、まあ、いろんな形があるんですけど、うん、全く初めてなんで、はい、一番オーソドックスな、はい、みんなが見たことのあるような形のものを作ってみようと思いました。もう世界に一つしかない。そうですね、ですよね、こんな感じです、うん、すごいですね。もうどっかで買ってきたって言っても分かんないですよ、それね、うん、そうですね、これ自分で作られて。そうなんです。ああ、そうです。大体何分ぐらいかかるんですか、それ作るのに。そうです、30分ぐらいかかりましたね。あ、2つ、2つで30、1個30分。1個30分。ああ、そうですか。で、やなんとなくね、ゆっくりゆっくり形にして、はい、初めてだと思うんですから、どうやったらいいんだか分かんなくて。なんか素人が見ると、なんかこうやるとなんかどっかがちょっとへこんだりとか、どっか形がおかしくなりそうなイメージがありますけど、全然力を加えすぎると、はい、ふんやふんとなりますんで。なりますよね。本当にね、撫でるような形で。なるほど。猫をこうそろっとするみたいなね。なるほど。そんな感じで。柳さんはですね、よくマッサージかなんかもよくね、はい、お得意なもんですから、やっぱり指先が器用なんですよ ね、もうももさんがやったらね、ちょっとぐちゃってなっちゃって。いやいや柳先輩、お家にろくろがあるんですか。いや仕事行った先で、はい、たまたまそういうところあるって聞いて、あ、そうですか。昔から興味があったもんですから、ね、飛んでっちゃって作らせてもらいました。あ、そうです。それはなかなかね、できるもんじゃないですよね。普段はなかなかね、そういう場所がないんで、はい、作ろうにも釣れないじゃないですか。そうですね、たまたまね、あったと思ったんで。なるほど。飛んできました。で、自分でも使われたりもするんですか、実際。いや、また使うところまで行ってね、もう眺めてよく作ったかなと思って、よくできたなこの子みたいな感じ。なるほど。じゃあ、ももが三合飯、そうですね、お茶碗で食べさせていただきます。そうですね、はい。ということで、でも東京ぜひね、皆さんいい歌ですから、皆さんぜひカラオケでね、歌ってよろしくお願い、覚えてください。よろしくお願いいたします。柳一郎さんの歌で東京を聴いていただきました。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、それで改めてですね、三崎樹里さんのね、曲を聴かせていただこうと思いますが、はい、もうデビューをされて今年で11年目ということをお聞きしましたけども。そうですね、2011年に、はい、本名の高橋京子という名前でデビューいたしました。本名は高橋京子さんとしてるんですか。そうですか。それで5年前に改名いたしまして、はい、高橋京子という名前ですと、はい、とても家庭的すぎて、なるほど、歌の道に向かない名前だそうなので。なるほど、確かに家庭的です。はい、はい、それで三崎樹里さんと。そうなんですね、占いの方。なるほど。もうこれはいかにも芸名ですよ、ですよね。ですよね。ぴったりですよね。でもなんかぴったり、雰囲気ぴったりで、ね、よく沖縄ですかって言われるんですよね。はい、はい、首里っていうね、感じの。そうですね、ご出身はどちらですか。出身はね、魅力度最下位にまた帰り咲きました、茨城でございます。あ、そうですか。なるほど、茨城県でございます。そういう顔してますか。いや都会の顔をされてますよね。そうですよね、本当に。じゃあとりあえず1曲ね、皆さんにご紹介して聞いていただきましょうか。はい、じゃあ樹里さんから曲紹介をしていただいてよろしいですか。はい、お願いいたします。はい、今一番頑張っている曲でございます。海峡女節、聴いてください。
美咲樹里さんの歌で海峡女節聞かさせていただいておりますけども、ももさんいかがでございましょうか。もうね、あの、はい、美咲先輩のプロフィールを見ますとね、はい、日本音楽振興会に入会されて、はい、カラオケ教師で師範賞も受賞されてらっしゃいます。なるほど。やっぱりこの拳ね、はい、なかなか喉コロコロいかないじゃないですか。いかないです。いかない。やっぱりそういうのに素晴らしいな、憧れちゃうな、ももも演歌の道に進もうかな、なんておこがましいことを考えたりします。なるほど。いや実は最初は、はい、あの演歌じゃなかったんですよ。あ、そうですか。歌謡曲。あ、そうですか。はい、あの点数をつけられると、はい、やっぱり演歌っていうのは難しいんですよね。難しいですね。いい点数が出ないんです。難しいですね。あの先生たちのね、それであのデビューは普通のポップス系歌謡曲。ああそうですか、ね、ああそうですか。で今日は和装でね、そう、いつも洋装でいらっしゃいますけれども、はい、お着物を着られる方も、はい、ことも多いですよね。あの鶴見ふるさと音頭っていうね、あの、はい、カップリングがあるんですけども、はい、そちらを歌うようになってからはですね、ほとんど着物になりました。あ、なるほどね。それはちょっとね、ドレスでは歌えないので。そうですね、そうですね。でもあのそうやって座ってらっしゃってお話する分にはすごくおしとやかなんですが、はい、こうやって歌を聞くと女節みたいな、そうなんですよ、力強さが出てきますよね。うなっちゃってますけどね。うなっちゃってます。このうなりというのはやっぱり自分なりに自然にこう出るもんなんでしょうか。やっぱり多少こう、いや、それはですね、はい、そのレコーディングの朝ですね、はい、あのそれがパッと浮かんだんですよ、はい、それまではうなってなかったんですけども。あ、なるほど。それでレコーディングの時にちょっとうなってみようかなって、はいはい、うなったらね、 こちらがいいぜなんかね、こう誰かがこう囁いてくれるんですね。あ、なるほど。私はあの守護霊と思ってますけど、はい、耳元でこう、そうなんですよ。あ、そうですか、ね、でもそんなにすぐにこううなれるもんなんでしょうかね。そういうのが好きだったですね、もともと。暴れ太鼓とかね。暴れ太鼓、なるほど。なんかそういうイメージもありますよね。ですね。なるほど、うん。でもやはりこの海峡っていう感じがしますね、やはり。そうですね。ね、そう、あのやっぱり海峡っていう津軽海峡冬景色がやっぱり私の中で演歌の代表作なんですね。はい、なるほどね。ですからそういう歌を歌ってみたいなと思って、はい、あの海峡シリーズで第1弾、海峡一人旅、はい、でこちらが第2弾になります。海峡女節作詞をさせていただきました。なるほど。あ、ご自身で作られたわけですね。そうです。あ、そうです。素晴らしいですね。いやいや、これもたまたまなんですけどね。ああ、そうですか。ね、そこにあの日本舞踊、日本舞踊はね、あの歌の振りをね、前奏が長いのでちょっと振りを入れてみようかなと、はい、それでちょっと、あの先生に習いに行ったことはありますけれども、あの本格的に習ってはおりません。ああ、そうですか。ぜひね、舞台であのご覧くださいませ。そうですね、はい、ちょっとだけその女節のところだけちょっとうなっていただいてもよろしいでしょうか。咲いてみせます、咲いてみせます、あー、女節。なるほど、素晴らしい。ちょっと桃さんの顔見たら、ちょっと桃の顔見て笑ってましたね。それは正解でございます。わかりました、うん、それですが、それではですね、はい、そのカップリングをね、また皆さんに聞いていただきましょうか。そうなんです。こちらの方が本当は先に、はい、あの出来上がっていまして、鶴ミックスへ90周年記念曲ということで、はい、の区の方 あの指定推薦曲になっております。わかりました。じゃあタイトルお願いいたします。鶴見ふるさと音頭、聞いてください。
三崎樹里さんの歌で鶴見ふるさと音頭聞かさせていただいておりますが、私初めて聞きますけど、はい、このすっきです、すっきです、ね、もうすぐ覚えたような感じ。あ、そうなんですよね。ねこの最後が耳に残るって言われるんです。そうですね、やはりあの、ね、ヒットする一つのあの、はい、あのなんて言いますか、あれはこう歌詞が覚えやすいというか、あの歌がね、メロディーがこう自然に覚えてくるっていうのがやっぱりヒットする要因だと思います、はい、そうです ね、まあ、実際に鶴見区役所ですね、はいはい、そちらの方にも CD が置いていらっしゃって、はい、ポスターも貼っております、ね、1000枚ぐらいに売れたそうです。最初あの皆さんがこの曲で踊って、はい、盆踊りとかですね、はい、お祭りに踊れるようにということで、あの地域全員皆さんに配ったんですね、はいはいはい、それであとあのステージに来てくださった方に1枚チケット買ってくださった方に1枚ずつ。あ、そうです。じゃあもうみんなたくさんの皆さんがね、その CD をお家で聞かれてるんでしょうね。なるほど、やすいですね、ですけれどね、あの、はい、お祭りとかコロナでもうこの2年間全くお仕事がなくなりました。そうです、そうですね、もう皆さんそうですよね、それはね、はい、でもなんか柳さんがあの着物を着てこう踊るのがなんか絵になるような気がしますけど、結構盆踊りとか好きなんじゃないですか。着物は着たことないんですよね。あ、そうですか、そうなんです。なんかぴったり似合いそうな気がしますけどね。いやいや、ありがとうございます。あ、そうですか、ね、ももちゃんはあれですか、はい、あの盆踊りとかよく行かれる方ですか。いや、あの確かにね、はい、あのなんやか館、はい、でしたっけ、館、の上であの踊りながら歌わせていただいたことも何度かございまして。あ、そうですか。で今年はね、1日から縁起が良くて、はい、桃の第二のふるさと八王子の由緒ある、はい、天海山雲龍寺様で歌わせていただいたんですね、はい、そうですか。で欠員も出て、はい、2曲のところをオリジナル曲4曲を歌わせていただきました。4曲、はい、うん、で3日仕事4日がこちらのラジオでしょ、はい、もう本当に感謝しております、はい、なんですけれども、はい、なんですけれどもその後が続きませんので、皆さんお仕事ください、はい、なるほど。あのももさん今ですね、はい、あの登ったところは矢倉ですね。そうですね、屋台じゃないですね、いつも食べてるのでね。矢倉でございます。ありがとうございます、はい、失礼いたしました。大丈夫でございます、はいはい、でも思わずですね、本当に 心がウキウキするような感じでございましてね、はい、そうですね、はい、でもあのジュリーさんあれですか、はい、あの今まで最初はポップスのような歌を歌われてたと言いますが、でこうしてあのうなる歌もあって、はい、あと今後はどのようなタイプをチャレンジしていきたいと思いますか。やはりこの路線を、はい、あの両方ですね、はい、私あのドレスが似合う歌も歌いたいんですよね。なるほど、やはりね、このボディをね、ボディボディをね、今ダイエット中なんですか。あ、そうですか。まさかジュリーさんからボディの話が出てくるとは思わなかったです。ちょっと嬉しい感じしますね。ももちゃんにはかない。いやいや、とんでもないです。もうね、二刀流でいきますね、きっとね。そうですね、二刀流でいきます、はい、はい、ということでございまして、はい、それではですね、皆さんにちょっとお聞きしたいと思いますが、あの今年の、まあ、年が変わりました、今年は2022年、はい、令和4年ということで、はい、今年の目標というか今年はこんなことをしてみたいなみたいのをまずお聞きしたいんですが、はい、その前に去年あの暮れにですね、はい、あの私は NHK さんのね、紅白歌合戦を見させていただいてたんですけども、はい、やっぱり最近こう見ると、うん、なんか名前は知っててもなかなか曲を知らないような若い人たちが多くてですね、なんかたまたまこうたまにですね、こう細川さ、うん、高橋さんかなんかが出てくるとすごく安心したりするんですけど、なんか落ち着いて見てたりする、去年あの年末とかどのような番組を見られてましたか。まあ、あの意外にもね、うん、ちょっとお仕事で外出てることが多かったんですけれども、はいはい、でも紅白と年忘れ日本の歌、はい、こちらを交互に見ておりました。なるほど、まあ、紅白はね、はい、結構グループとか新しい歌手の方、はい、あの曲を耳にはしたんですけれども、はい、あまり、ね、知らない方が多かったかななんて思っております、はい、なるほど、はい、もう自分が子どもの頃っていうのは、はい、最初から最後まで大体知ってる人ばっかり出てきたんですけどね、はい、最近はちょっとね、こうあみんな同じようなね、あの、はい、なんとか 4TX みたいな方が、はい、いろいろ、ね、あの、はい、いらっしゃるのでですね、この方はどのグループの方かなって分かんなかったりしますよ ね、 ですね。柳さん年末はどのようなテレビ見られましたか。やっぱりあの紅白出合戦あの恒例なんで、はい、ずっとそれかじりついて見ておりました、はい、なるほど、そうですね、これ全体的にはですね、はい、なんか時代の流れを本当に感じましたね、今回は。なるほどね、歌の世界も変わってきたなっていう感じがします。そうですね、はい、やはりあの高齢者の方がどちらかと楽しむの曲が少なかったような気がしますけどね。はい、ジュリーさんいかがですか。
はい、私もももちゃんと同じです、はい、最初はあの年忘れ日本の歌を、はいはい、見てました、はい、私はあの和服が好きなものですから、なるほど、あの皆様の和服姿のね着物がとっても素敵だなと思って、ね、見ておりました。なるほど、ね、で途中からあの NHK の紅白歌合戦も見させていただきましたけれども、はい、そうですね、でもやはり歌手の方というとやはり紅白に出るというのがやっぱり皆さん夢の方も多いでしょうから ね、 そうですね、ちょっと遠い夢ですね、遠い夢は大きい方がいいですよ、はい、じゃあですね皆さんお一人ずつ今年の目標みたいなのを桃さんまず何、そうですね、はい、もう今年もあっという間に4日ですよね、あっという間に4日ですね、確かに、ね、まあ、はい、桃にもたくさんの夢や希望があるんです、はい、うん、今日は石の日でもあるんですよね、石の日、はい、1月4日です、ね、地蔵や狛犬墓石などに触れると願いが叶うって言われてるんですって、なるほど、まあ、早くね触らなきゃと思っているわけなんですが、はい、まあ、あの余談は別としまして、はい、あのモモはねあの世界一下手な歌手なんていうふうに、お話ししてるんですが、ちょっと寂しかったりとか、はい、うん、あの一人ポツンとしているような人たちがいて、はいはい、でモモがなんかこうはしゃいでたりとか踊ってたりとか笑ってたら、それを見て心がちょっと和んだりとかくすっと笑ってくれたりとか、あのもちろんもちろんね、歌に心を惹かれていただければ一番なんですけれども、結局のところももの希望はみんながね本当にこう、喧嘩したりとかね、うん、辛い思いをしている人が少しでもあの少なくなってくれれば、あのももがこの道に歩んでいく、はい、パワーになると思うんです。なるほど、うん、ですからそういったところを土台としていろいろなところにねあの声をかけていただいて、はい、またあのそれを待ってるだけじゃなくて自分もどんどんいろいろなところに行けるような収入も得なければいけませんしね、はい、なるほど、うん、でも頑張ります、はいはい、頑張りましょう、ありがとうございます、はいはい、柳さん今年はどのような年にしたいですか。はい、そうですね、まあ、あの歌を、まあ、ずっとやっていくのには間違いないんですが、はい、その他にねやっぱりコロナはまたしばらく続くような気がしてね、はい、まあ、早く収まってほしいんですけど、はい、まあ、なんていうんですかね、一番基本になるのは健康だと思いますので、そうですね、自分含めて周りの人もぜひ健康になってくれるようになんとなく力添えできればいいなと思っております。そうですね、はい、あの今日の感染者ですけど全国ですけど1057人だそうです。で、昨年の10月6日以来、3ヶ月ぶりに 1000人になった、あの全国でですよ、はい、すごいですね、また増えてきましたよね、はい、はい、獣医さん今年はどのような年にしたいですか。はい、私もやっぱりまずは健康第一ですね、はい、コロナに負けない体を作っていこうということでですね、はい、今ちょっと、コレステロールがちょっと高いので、はい、糖質制限をしているんですね。なるほど、ですからその健康な体になって、はい、スリムになってもうちょっとねそれでステージをたくさんこなしていきたいと思っております。なるほど、わかりました。やはりですね、そういう特に女性の方はねそういうふうにやっぱりね、はい、あの叶うことは祈れば必ず叶うと思いますので、はい、リーさんも次回ねお会いするときは少しこう、うん、そうなるといいんですけど ね今でも十分ね、はい、十分なのに、もちろんでございます、そんなことないですよ。そうですね、はい、それではですね柳さんの曲をねもう一曲皆さんに聴いていただきたいと思いますが、はい、この曲は姫さゆりという曲のカップリングの歌だそうですけどね。そうなんですね、はい、なぜかと言いますと、はい、この実はできた時にどっちを縁にしていいか、はい、非常に迷ったんですね。ああそうですか。で結果的に姫さゆりが A 名になったんですけ ど、 なるほど、この隠れた名曲じゃないですけど、分かりました、なんでこっちを A 名しなかったって声が非常に後で多かったので、分かりました。じゃあ皆さんに聞いていただきましょう。今回特にそれをね、はい、じゃあ改めて曲紹介お願いいたします。はい、二人船という歌です。ぜひ聞いてください。
柳一郎さんの歌で二人船聴かさせていただきましたが、いい曲じゃないですか。ああ、そうですか、ありがとうございます。一人じゃ焦げない二人船、本当ですね。着物が似合いそうですね。本当ですよね。特にあの幸せは特にあるもんじゃないかと思って一生懸命皆さん頑張ってると思うんですけど、はい、意外と身近にね、やっぱり目に見えないところにそっとした本当の幸せがあるような気もするね。意外とそういうことってありますよね、はい、そういった感じでぜひ今年は二人船、はい、頑張ってやっていきたいと思います。そうですね、はい、ぜひこれいろんなイベントで歌ってください。そうですね、ありがとうございます。確かにあのね、本当にもう身近に本当に大切大事な人がいるのに気がつかなくてですね、そうですね、そういう方ってたくさんいらっしゃると思います。東大元暮らしですね。東大元暮らしですね、はい、そうですね。ももさんいかがですかこの曲、はい、なんか声のね、うん、雰囲気が、はい、あの先ほどの東京とガラッと違うなと思って。確かにちょっと雰囲気変わったような気がしますけど ね、はい、いろいろな、ね、ご趣味も多彩ですけれども、はい、まあ、お歌の声のトーンもね、はい、あの七変化されるんだなと思ってより魅力を感じました。なるほど。先ほどね、あのどちらを A 面にしようかという迷ったのがよく分かるような気がしますね、はい、こちらが A 面でも全然おかしくないですしね、うん、ちょうどその頃にね、はい、キメサユリという花が非常に話題になりまして、はい、あ、なるほど。それでそっちを先に A 面に持っていこうということで決まったんですね。なるほどね、はい、そういうことがあったわけですよね、はい、はい、ジュリーさんいかがですか、はい、この曲は。ああ、いいです ね、私は好みですね。好みですありがとうございます。これあの一郎さん女性が歌われてもいいんじゃないですか。そうですね、はい、本当はね君さよりも二人船も、はい、女性の方に歌ってほしかったんです。あ、そうなんですか。これ自分で作った歌なんですけど、はいはいはい、そうですね。でも社長が、はい、自分で作ったんだ、自分で歌えって言われて、なんか責任感じちゃって、はい、じゃあ自分で歌うしかないかなと思って、それであの現在のオリエントレコードに第1弾で、はい、あの再デビューって形で、はい、これを出しました。なるほど、はい、でもお二人ともそういえば自分で自分の曲を、ね、作られてますけども、やはり人の歌を歌うのと自分の歌を歌うの、はい、何がこう違うんでしょうか。歌ってる時の気持ちといいますか。いや、自分の歌の方が歌いにくいですね。歌いにくいですか、はい、あ、そういうもんですかね。作ってもらった人の歌の方がなんか気軽に歌えます、うん、気軽に歌える、うん、あ、なるほど。自分の方が逆にいろいろこうね、もっと考えちゃってここをこうすればよかったかなとかいろいろ出てくるんでしょうね、きっとね。そうなんです。なるほど、そういうことでございまして、でもぜひ皆さんこちらの方もね覚えて歌っていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。柳一郎さんで二人船聞いていただきました。姫さゆりのカップリングの曲でした、はい、ありがとうございます。はい、ということでございましてね、はい、はい、今日の放送もですね、もう約あと8分ぐらいなんですけども、なんかあっという間といえばあっという間で、早いですね。早いですね。でもジュリさんいかがですか、はい、もうだいぶ落ち着いたじゃん。やっぱりね、とちります。とちります。そうですか。そうですか。そうですか。なるほど、大丈夫ですよね。そうですね、うん、でも柳さんももうこの放送ね、もうあの今あの2ヶ月に1回レギュラーということで、はい、もうでも回数にすれば結構出ていただいていますけど、まだ今でも上がるような感じがしますか。おかげさまでだいぶ慣れてきたんですけどね、はい、そのやっぱりね、あのももちゃんとおさむさんのおかげでございます。とんでもございません。よろしくお願いします。おかげさまです。これからもよろしくお願いします。とんでもない、ありがとうございます。あのですね、ある程度緊張感があった方がいいんです。慣れちゃうと人の名前を間違えたりしますから、はい、やっぱり緊張感はあった方がいいような気がします、はい、そうですね、はい、それじゃあ、じゃあゆりさん改めてですね、はい、もしかしてラジオの聞いてる方で美咲ジュリーさんを初めて聞く方もいらっしゃるかもしれないの で、改めてですね、もう一回自己紹介というか自己 PR をしていただいてもよろしいでしょうか。はい、はい、ただいま、海峡女節という曲で、はい、横浜方面の活動が多いんですけれども、はい、ぜひあの皆様、全国の皆様、この曲をですね、覚えて歌っていただければと思っております、はい、印税も入りますから。そうですありがとうございました、はい、そうですね、そういうユニークなところも美咲先輩の素敵な魅力だと思います。なるほど、はい、なんかももさんがやっぱ自然なんですけど、ジュリさんが言うとなんかええー、みたいな自然かしら。そんなことないですかね。はい、はい、ということでございました。でも本当改めてね、今年も本当に、はい、本当にいい年にしたいですよね。はい、そうです、はい、戦争時でもね、もも基地を引いたんですよ、はい、基地、はい、なるほど。そういえば実はですね、はい、今日皆さんに、うん、おま
お守りというか おみくじ買ってきたんですよ、はい、恋のおみくじを。実はですね、ちょっと車の中に置いてしまったので、あと皆さんにお渡ししますので、はい、それを持って写真でも撮りたいと思います。はい、ぜひぜひ。はい、わかりました。それじゃあ桃さんの曲ね、はい、もう一曲ご紹介ください。はい、あのスカイゼロっていう曲なんですけれども、はい、これはね、これで終わりじゃないんですよ、はい、これから始まる新しい素晴らしい未来が、はい、皆さんとねご一緒に夢は夢で終わらせない、はい、スカイゼロ聴いてください、はい。お楽しみいただきました歌謡大行進、そろそろお別れの時間になりました。本日は花村桃さん、柳一郎さん、美咲樹里さんに来ていただきまして、楽しい1時間を過ごしてまいりました。皆様方ありがとうございました。ありがとうございました。いつも言うんですけど、本当にあっという間の60分。本当ですね、ね、本当ですね、うんうん、もう今年あたりはもう2時間ぐらいやりたいような気がします。そうですね、本当ですね、はい、でも本当にあっという間でしたけれども、はい、ありがとうございました、はい、でもあのこの歌謡大行進ね、うん、月に1回出ていただいてますけど、はい、やっぱりあの毎月第1のね火曜日に桃さん来ていただいてます、はい、まあ、あのやっぱり火曜日第1火曜日っていうのはもうこの番組なので、はい、なんとなくそういう生活パターンになってるんじゃないですか。はい、本当にね、はい、あのおめでたい時に呼んでいただいておりまして、はい、うん、でまた今年もねおせちを食べてお雑煮を食べて、はい、健康で明るく元気にお過ごしくださいね。そうですね、はいはい、特にお餅を食べるとかちゃんと、ね、小さくして、あの喉に詰まらせないようにしていて、そうしてください。気をつけてね、はい、そうですね、柳さんもなんかあのリスナーの皆さんに一言お願いいたします。はいはい、ラジオを聞いている皆さんに一言お願いいたします。はい、まだまだあのコロナが、はい、収束しそうにもないんですけど、はい、くれぐれも健康には気をつけながら、はい、まあ、じっくりとゆっくりと歩いていきたいと思います。そうですね、はい、よろしくお願いします。全身あるのみですね。はい、美咲樹里さんも一言お願いいたします。はい、早くコロナが収まってくださいとお願いするばかりでございます。そうですね、はい、皆様健康に気をつけて、ステージを皆さん見に来てくださいませ、ね、よろしくお願いいたします。あのもしなんか今後の予定で皆さんありましたら教えていただけますか。おかげさまでね、あの、はい、2年ぶりに地域の、地区センターの親睦会みたいなのも呼ばれたりですね、はい、あと4月には3本、5月には2本ぐらいステージが入っております。あ、そうですか、はい、ぜひ皆さんね、あの近くの方はぜひ見に行っていただきたいと思いますが、はい、そうですね、津軽三味線コンサートございますので、はい、ぜひいらしてくださいませ。わかりました。サルビアホールでございます。わかりました。桃さんも柳さんもなんかお知らせ、そういうお知らせがあれば。いや特別ね、はい、あれですけれども、まあ、忘年会に続き、はい、新年会にはあのいくつか呼ばれておりますがなるほど、はい、新年会、そうですね、はい、はい、ということで、はい、本当にもう今年もね、はい、ぜひ皆さん頑張っていただきたいと思います、はい、もうとにかく柳さん健康第一です。はい、はい、なぜかと言いますと、はい、あのマンネリになってもう3年目ですからね。そうですね、気をつけようと思いながらもこれくらい大丈夫だろうっていう安心感がどっかにあるような気がしますね。なるほど。でもそこから注意していってみたいなと思っております。そうですね、はい、よろしくお願いいたします。はい、お願いいたします。実はですね、あの急に思い出しまして、カラオケファンという雑誌がございまして、はい、それにあの私やってるカラオケ喫茶アラビカというお店があの紹介されてます。今月号なんです、2月号なんですけれども、はいはい、あのこれ本から1枚こうそこだけ抜いてきたわけなんですけど、うん、もしよろしかったらぜひ、ね、皆さん、はい、あのカラオケファンという雑誌の方をご覧くださいということでございました。わかりました。はい、
それではですね、今日もなかなかなんかお話があれで、あともうちょっとだけ時間がありますから、じゃあももさんに30秒あげますから、なんかお話をお願いします。はい、まあね、まあ、今年は八王子の方にね、はい、よくお邪魔いたしまして、はい、ももが愛してやまない八幡八雲神社様にもご挨拶にもちろん上がりました、はい、ね、とにかくちょっと結構年配の方が多いですよね、おみこし担ぐ方も、はい、うん、だからそういった方も体に気をつけてね、はい、寒さに負けずに、うん、パワーアップで頑張ってください。わかりました、ありがとうございます、はい、八王子の不安の方にもう一言お願いします。はい、桃もね、おせちを食べて、頑張っていきますので、応援よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、7時からはサムアンスガイの青とこ丁目オンマイマインドをお送りいたします。生放送でお送りします、はい、ラジオは引き続き葛飾 FM お聞きください。それでは来週もこの時間このダイヤルで皆様方とお耳にかかりましょう。それでは皆さん、さようなら、また来週。さようなら。この番組は新恋はカラオケ喫茶アラビカ、花村桃音楽事務所、恋は CD ショップ音極堂、柳一郎音楽事務所の提供でお送りいたしました。